イカ墨料理はあるのになぜタコ墨料理はないのって疑問に思ったことはありませんか？実はこれ、イカとタコの墨の違いが鍵なんです。自然界ではイカはネバネバした墨で影分身を作って敵を騙し、タコはサラサラの墨で煙幕を作って逃げちゃうんです。この違いがポイント。タコの墨はサラサラすぎて取り出すのがとっても難しいんだとか。しかも取れたとしてもほんの少ししか集まらないから料理に使うにはちょっと不便なんですね。だからイカ墨は料理で大活躍するけどタコ墨はなかなかお目にかかれないんです。そんな違いがあったなんて驚きですね。